アポロというものですが、エリアに攻略していきたいと思います。ブーマやウルフぐらいなら結構すぐに倒せるようになりましたというか、最初からですが、レベル1から皆さんにお見せしてもよかったんですが、それは時間と手間がかかってめんどくさいんで、あとこの違うメモリーカードに確か100レベルぐらいまでやったレンジャーがいるんですけど、そっちはフロッシュとフロッシュはむちゃくちゃな武器ですが、ライフル系最強と言っても過言ではありませんね。あれはこの強さは以上です。なぜなら、特殊攻撃みたいなのあるんですが、当たれば絶対凍るというチートですよね。あとこれ携帯で撮ってるんで、あと編集技術使わないんで、この声と映像だけなんですが、画質や音質も悪いんですが、見ていただき、そこら辺ご了承してください。お願いします。自分でも懐かしい。こいつの何これ、匂う鎧って最悪やん。これでも回避力が結構上がるんかな。防御は10下がるね。でもシフト切れた。シフトないとこのセットで殺せないっていう。確かレンジャーやめてからこっちメインでやってたような気がするんですが、早くボス行きたいですね。めんどくさいなこいつ。テクニック使えば一瞬なんですけど、 TP もったいないし、そんな戦い方見ても面白くないとは、いや面白いっちゃ面白いんかな。ボックスに向かってハードアタック。体力が常に全開じゃないとフォース危ないんで、レベル47なんで、これ遺跡まで行きたいとは思うんですが、遺跡クリアは無理ですね。スケープドール使えばなんとかなるかもしれませんが、そんなの面白くないんで、完全勝利じゃないと。動画の時間もできるだけ細かく切っていきたいと思います。長くなると画質悪くなるのかわからないんですけど、アイテムいいですね。スケープドール一応2つ持ってる理由は、今倉庫確か金マックスなんで11万持ってるんで、なくしたくないんですよね。万が一死んでも大丈夫のようにしてるだけです。でも1でそのしたくありませんね。もうちょっとでレベルアップかな。ウルフは3段攻撃当てても返しが来ないんで楽ですね。皆さんもファンタシスタやってたなら懐かしいんで一回やってみたらどうですかね。結構楽しいです。今 PSO2 なんてのも出てますが、僕ビータでやったんですけど、もう最近こっちにはまり込んじゃってっていうかやりたくなっちゃったんで、
ほとんどやってませんね。お、トンブラスト。確かでもこのマイランドユーラって、シフターとデバンドレベル21がかかるんですよね。確か、そうだったような気がします。なんで、どうしましょう。皆さん何がいいか、聞けないね。じゃあ、ミスター。これ、平っていう天罰を下すんですが、これ、一応天罰っていうらしいです。そこそこ使ってて、弱いと思ったことは、今このマグ、シンクロと IQ マックスなんで、相当強いと思います。フォースってやっぱ体力低いじゃないですか。でもフォース低いんで、メイト系で回復しても全然体力持つんですよね。さっきあっちにモノメイト落ちたんで使いたいと思います。あとこれ押し忘れると後で厄介です。で、モノメイトこれ落ちたんで使いたいとシフト切れてますね。敵出てきてからで上等なんで、ラッピーうざいんですよね。既存で使っちゃいましょうか。この後多分洞窟攻略するんですが、洞窟眠たいんですよね。他の動画とか見ても洞窟行くとき眠いって皆さん言ってると思います。本当に眠たいんです。痛い。これはラバータもいいんですけど、個人的にはギゾンで一番好きですかね。で、このフォーマーっていうか哺乳網なんですけど、数の時の魔法発射速度が半端でありません。後でちょっと使ってみたいと思います。今から使います。剣持ってる時に比べると超速いです。贅沢にギゾンであとカウザインでもギホイエで潰します。3発ですね。僕お金だけはあるんでメスターなんですけど、トリフルイドとかも使います。ベリーハンドで取れる魔法なんですが、いりませんね、基本。あとラッピうざいですよね。ホースのラッピの攻撃でも倒れると厄介ですよ。結構こいつはうざいです。で、倒しても見張っとかないとアイテムもらえないんで少々めんどくさいです。こいつはギゾンで結構楽です。これもギゾンで効くんですが、僕初級魔法多分行動とかまではでもこいつでもこいつもギバータで凍っちゃえばこっちのもんなんで、フローズンシューターはこんなギバータ確率じゃなくて絶対凍りますんで、命中がやたら高いんで、グランド、トリフルイドこれ使わないとですね。ボスなんですが、確かギゾン
ンで連発してりゃ勝てたんで、いきたいと思います。じゃあ、早速、ドラゴン倒したいと思います。そう、さっき言いかけた。ギゾンデですが、なんとなくわかると思いますか？こんな感じで、雷いろんな方向行ってますよね。81がこの方向ごとに行くんです。そしてこのギゾンデ。全魔法の中で発射速度が一番速いそうです。噛んじゃった。とりあえず、ギゾンデで殺せます。多分、ドリフルドいらないです。飛んだ時のギゾンデ範囲広いんで当たりますね。こんな感じで。はい、終わりです。お疲れ様でした。こんな感じで進めていきたいと思います。レベルアップ。アイテム、めんどくさいんで、もう拾いません。じゃあ帰ります。外しとこうか。じゃあ、とりあえず、森攻略しましたんで切ります。また会えたら会いましょう。次は洞窟です。やるとすれば。